人狼金魚。はい、ということで、どうもこんばんは。人狼金魚というゲームやっていきたいと思います。何人狼金魚って。え？何ですか？人でもなければ狼でもね、金魚対戦ということで。これ一人でできるよね？あ、OK。さあ、人狼金魚やっていきたいと思います。どんなゲームなんでしょうかね。来た。すくい上げられないように慎重に泳ぎましょう。人狼役。ほう。チェックポイントを3個通過すれば、ラウンド勝利です。あ、待って、これ僕どっちなの？人狼なのか。ポイ役。A ボタン長押しでポイを水に入れ、離すと金魚を救います。隠れて泳いでいる人狼金魚を見つけて、すくい上げればラウンド勝利です。なるほど。1P が人狼です。ポイ役は人狼を見つけましょう。1P？ 僕が人狼ですか？人狼は時間内にチェックポイントを3個通過したらね。次のラウンドも赤枠に範囲、ん？次のラウンドも赤枠に範囲に、赤枠の範囲に出現します。ん？どういうこと？え？なんだった今。3、2、1。はい。スタート。スタートした。待って、僕どれ？待って。ね、これどういう、意味わかんない。これどういうこと？ちょっと待って。意味わかんない。え？あ、移動は何？移動スティックいけるよね。ダッシュ。マーク。ん？あ、1P いた。1P いました。あんな左下の角にいる。待って。どういうこと？待って。え？人狼一緒。あ、え？ちょっと待って。意味がわかんない。どういうこと？え？勝ったんだけど。待って、どういうこと？HP なんかさ、あの左下から動かないんだけど。なんで？これ全然動かない。あ、動いた。あ、動いた。動いた。なにこれ。え？待って、これどういう意味？1、スタート。スティック効かないんだけど、マジで。あー、効いた。あ、動いた。やっと動いたよ。バグだったのかな。チェックポイントって何？なんかさ、ピローンとか言ってるけど、何がチェックポイントなの？この渦巻いてるところ？あ、そういうことか。やばい、救われるな。あー、この渦だね。参照。結果発表だ。人狼の勝ち。ちょっと待って、これどういうことこれ。ちょっとオンラインできないから、これしかできないのか。HP が閉まって、僕人狼しかできない。人狼は時間内にチェックポイント3個。次のラウンドも赤枠の範囲に出現します。どういう、あ、そういうことか。出現するってそういうことね。待って、はい。そっかそっか、あの辺に僕が今いるってことね。3、2、1、出現するの、ね、スタート。あ、いた、入りました。これが HP です。待って、勝手にさ、なんか変な動きすんだよな。これほら見て、どんどん左下行くの。僕のコントローラーが壊れてんのかな、これ。それともバグなんかな。あ、来た。なんだこれ、操作がいまいちわかんないんだよな。
なんで人狼勝ってんのこれで、ね、人狼なんで勝ってんの。3、2、1、わかんないな。スタート。やばいやばいやばい、救われるよ。これなんでこれ、マジ操作意味わかんない。十字キーだといけんのか、スティックはできないのかな。でも書いてあってね、スティックでも、あ、いけるいける、あ、いけるいける、スティックでもいける。なんだこれ、なんか勝ってんだよな、さっきから。あー、そういうことか、ポイで6回救ってるからってことだ。6回までしか救えないのか。だんだんルールで理解できたけど、絶対さ、一人でやるもんじゃないよね、これ。これ一人で絶対やるゲームじゃないわ。確かにみんなでやると盛り上がるだろうね。その人の画面にしか出てないってことだもんね、この HP ってのは。ちょっと待って。結果発表。結果発表しちゃうね、お前。なんこれ。これしかできないんだもん。この時間で誰かの画面に赤枠が登場すると、まあ、4人でやってるなら4人のうち誰か1人に赤枠がこうやって表示されると。ただ僕今1人でやってるから HP はもう必ず人狼、いや僕は人狼しかできません。はい、翻訳はできませんと。ああ、なるほどね。異様に長いよねこの時間が。早くして、なんか押さないとダメなこれ。あー進んだ。この辺に出ると。ほい、近いぞ。3、2、1。あ、逃げろ。スタート。さあ来た。スキって最初効かないんだよな、ちゃんと。え、でもこれ絶対人狼の方が有利だよね。なんであんな何も考えないで作ってくるの？ねえ。いや、わかったこれ。ポイヤズがやる気ないんだこれ。やる気なさすぎでしょ。何も考えないで、だってもっと考えてよ。1。ねえ、もっと考えて6匹作って、なんか次々とさ、作ってるけどさっきから。この通過してる音は聞こえんのかな？みんなに聞こえてんだろうね、多分ね。それを頼りに推理していけってことでしょ？ちょっとね、頑張って、ポイ役。ポイ役やりてえよ。なんで人狼側しかできないこれ。3、2、1、スタート。また勝つよ、これ。ほら、通過してるよ。この渦は多分、あれでも渦も見えてないのか、他の人の画面に。どうなんだろう。見えてたらそうか、わかっちゃうんだよ。つまーない。人狼の勝ち。これ他なんかできないのかな。これしかできない、ほんとに。そっか。スイッチオンライン入ってないとダメなんだ。スイッチオンライン入ってません。実は、ごめんなさい。え、入ってないのって思ったかもしれないんですけど、入ってないんです。はい。入ってない人いんのみたいな感じだと思うんですけど、はい。入ってません。そっか、これじゃあ、え、でもさ、これさ、みんなでやるときさ、画面にこうやって出んじゃないの？画面さ、分割されて、わかっちゃうよね。これ一回さ、コントローラー3つぐらいでやってみるか。じゃあ OK、 3人いけた。3人いった。来た。 2P が人狼です。翻訳は人狼を見つけましょう。え？いや、これさ、みんなこの画面見てやるわけでしょ、みんなでやる場合って。こんな出したら、え？どういうこと？人狼は時間内チェック。翻訳はプレイヤー
ね、翻訳のプレイヤーは横を向いてください。え、どういうこと？あ、出て、え、どういうこと？どういうこと？翻訳の翻訳の、いやもう最初に 2P って言っちゃってんだからさ、もうこれどういうこと？あ、別にいいのか。あ、そういうことか。じゃあお前を探すぞって言って始まるのか。あ、そういうこと？普通の人狼だと思ってたけど、そういうわけじゃないのか。最初にもう人狼ばらすんだ。で、人狼は逃げ切ると。そういうことか。はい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 、そういうことね。あー、2P ってどれ？こっちのコントローラーだ。いや、一人でやってるから。マジ、この時間何もんで。どっかのボタンを押したら始まる？何？あ、結構始まった、来た来た。何なんだこれ。3、2、え、でもさ、これさ、スタート！ 2P って出るよ。これ、え？これ 2P って出ちゃダメでしょね。翻訳は？あ、来た来た来た。え、これ2、これ 2P って出ちゃう。みんなこうやって行くよね、これね。え？どういうことこれ。なんで？どういうことなの？ 3、2、1、みんな、あ、これスイッチ3台ないとで、いや、そういうわけじゃないよね。みんなでワイワイやるときさ、これどういうことなの？マジで。もうルール破綻してない？これ。こんなに 2P ってバレちゃうでしょね、こんなん出してたら。まあ、一回か、いや、一瞬確認するにもさ、みんな画面見てるわけだからさ。なんだこれ。3、2、1じゃねえんだわ。フィニッシュじゃねえんだわ。いや、ポイ勝った。なんだこれ。人狼特有の動きを見極めようじゃないよ。3、2、1、スタート。意味わかんないんだけど。結果発表。結果発表じゃん。人狼の巻。なるほどね。あ、まあこんな感じのゲームでした。ぜひ気になった方やってみてください。みんなでワイワイ。ちょっともう夏終わっちゃったけどね。金魚すくい。いや、ちょっとね、まだまだ夏感じたい方は、ぜひみんなで盛り上がってみてください。虚しかったな。はい。以上、人狼金魚でした。なんじゃこりゃ！